高校入試の合格発表は、これまで合格者の受験番号を校内に掲示し、受験生が友人や家族と喜びを分かち合う春の風物詩となっていました。県教育委員会によりますと、今年から県内の公立高校93校すべてで受験番号の校内掲示を取りやめ、ウェブ上の県の特設サイトのみで公表するということです。番号の確認作業、掲示板の制作など教職員の負担が大きいことや、受験生や保護者が一斉に集まり周辺の道路が混雑することなどを理由に挙げています。また合格通知書はこれまで中学校の教師が各高校でまとめて受け取っていましたが、今年は生徒が合格した高校に自分で受け取りに行くということです。はい、春の風物詩だっただけに少し寂しい感じもするんですが、大林さんいかがですか？ね、私も高校時代こう見てた派だったので、はい、時代だなと思いますけど、でもなんか落ちた人とかのことを見るとなんかこっそり見れる方がいいのかなとかね、思ったりっていうのもありますけど、変わってきますね。あ、そうですよね、喜びはないかもしれないですけれど、涙もないというような状況になるんですが、鎌田さんはいかがですか？やっぱり私はもっと古いので、はい、ちょっと残念だなっていう気もするんですけども、今の高校生たちはもうこれでいいと、まあ、これが普通だというふうになっていくんだったら、私のような古い価値観のものがなんかいろいろ言うよりも、まあ、君たち頑張ってっていうふうに、まあ、応援はするということなんでしょうね。まあ、時代の流れというのもあるんですかね。県内の公立高校の入試なんですが、3月の5日に学力試験、そして14日に合格発表が行われるということです。